テクテク歩いて行こう。はい、皆様こんにちは、タンクポップです。かっくん、はい、越谷水辺の市、はい、今月まあちょっとできないという状況なんですけど、私がなんで今こんな幸せそうな顔してるか、うん、わかる？わかんない。一回ぐらいボケてくんないの？わかんない、うん、あのね、越谷水辺の市といえば、はい、あのタンクポップのライブがあったり、うん、あとは出店者の方々の、はい、まあ、美味しい新鮮野菜から雑貨が売られていたり、はい、マッサージがあったり、うん、ね、コーヒーが飲めたり、はい、皆さんそれぞれね、うん、あの工夫して楽しめるようにしてるじゃないですか、はい、で私たちが楽しみにしていることあるじゃないですか、うん、思い出してきました。そうですね、毎月恒例の、そう、ある方から、はい、ある方ってぼやかす必要もないよね、うんうん、これどんな方でしょう。これはあの日上さんっていう方がいらっしゃいまして、はい、あの毎月、あれは川柳かな、そうですね、うん、川柳を毎月一句届けてくれるんですよね。それをライブが始まる前にお伝えして、うん、はい、ほうってことで始まるんだよね、うん、はい、いつからだったんだかそういう風になって、そうですね、もうすっかり定番になってますね、うん、タンクポップライブの定番。そうですね、だから私正直に言うと、はい、うん、その日上さんと気づいたら知り合いになってたとか、うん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 、あの友達になってたというか、そうですね、はい、いつから、うん、こうなんか、あ、はじめましてみたいな感じのってね、ちょっと覚え出せないというか。そうだよね、なんかいつの間にか、うん、仲良くなってたというか、そう、気がついたら、うん、そう、いつもいてくれるみたいな、ね、そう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 、うん、で、ね、ちょっと YouTube で全てはご紹介しきれないんですけど、はい、うん、ちょ、これね、こんなにここにあるだけでもこれだけありますからいっぱいいっぱい、全部そうだよ、全部そうね、全部で、例えばね、うん、水辺市、うん、藤も羨むネギ娘とかね、はい、こうやってメモでね渡してくれるんでね、うんうんうん、あ、これは日上さんがちょっと入院してた時、あ、そうですね、病明けグラサンで見るわっこはね、うん、より美しく晴れやかな水辺市とかねこういう感じで、うんうん、そのちょっと季節に合ったネギ娘、ね、水辺の市の中田組、ナイスアシスト越谷のネギとかね、いろいろありますね。ね、かっくんのかっくんかっくんとかいうのもあったね。あ、なんかさっきあったね。さっきあった。そう、たまに出てくるんですよ、僕ネタも。あ、いたいた。いた？聞こえくる、かっくんかっくん水辺市とかね、はい、楽しみになっちゃいますでしょ、うん、ね、でちょっと季節感が入っていたりとか、 そうですね、そのネギとかくわいとか、うん、その越谷の特産物が入っていたりとか、うんうん、日上さんの気持ちとか自分の状況とかが織り込まれていたりとかして、はい、すごいなんかね毎回楽しみになってしまっています、うん、はい、ね、日上さん本当にいつもありがとうございます。ありがとうございます。で、今月はちょっともうお会いできなさそうね、うん、水辺の市ではってことが、はい、先に分かっていたので、うん、あるY さんっていう方を通して、うん、これもぼやかす必要もないでしょ増田由紀子さんという方、はい、素晴らしい女性の方がいらっしゃって、はい、え、私たちにメッセンジャーで送ってくださったの、ね、はい、そうですね、はい、今月の分ですってこと、うん、でそれがだからメッセンジャーを見ますとね、はい、じゃあ今月の分です、はい、ご紹介しますね、はい、水辺の位置が中止なので1個送りますね。白壁に描くハートはまた会える。白壁に描くハートはまた会えるという、はい、素敵な、ありがとうございます。ありがとうございます。なんで白壁かっていうと、うん、
あれでしょ、だってウッドデッキが。そう、今ね、工事してる最中で、うん、はい、その白い壁にね、ハートを描くなんて、いいも詩人ですね。はい、ね。ね、うん。また会えるよと。はい。まあ、会えますよ。うん。まあ、次にお会いした時にね。そうですね。うん。ああ、こうやって、お会いできてた状況っていうのって普通のことじゃなかったんだねと、うん、そうですね、うん、いうのがね、うん、あのよりわかると思いますね、はい、あ、自分って何が大事な時間だったのかとかさ、うんうん、逆に、あ、これってそんなに必要じゃなかったのかもとか、あと、こうどうしてもそのお家にいる時間が長かったりとかすると、うんうん、私なんか本当に反省なんですけど、うん、もういろんなこうしょうもないとこが見えてくるわけですよ、はいはいはい、家の中に、うんうん、はい、それをこう片付けたりとかね、うんうん、ちょっと自分自身と向き合ったりとか、うんうん、いろいろね、その、あ、こういう期間、うん、だからそう、ね、できること、うん、向き合える気持ちとかね、だから本当これ水辺ルイチは月に1回しかないので、うん、これね、毎月毎月当たり前のように来ると思ってたものが、うん、来ない時もあるんだよっていうね、うん、雨天とかだったらしょうがないけどね、あ、そうそうそう、うんうんうん、まあこれはでも、うん、私たちだけじゃなくて全員そうだから、そうですね、うん、日本だけじゃなくて、はい、世界中でね、うん、向き合っていることなので、はい、ね、皆さん同じ思いだと思います、うん、はい、ね、ではそんなわけでね、うん、幸せというのは、うん、メッセンジャーから運ばれてくることもあるのねっていう、 そうですね、はい、ね、皆さん元気でお過ごしくださいね、はい、はい、またお会いしましょう。はい。はい、タンクポップでした。どうもありがとうございます。ひがみさん。ひがみさん、ありがとう。次も期待してます。待ってますよ。おいしいぞ、出来上がり。ポンポン、ポポポン、ポンポン、ポポポン。熱いうちに。召し上がれ。やけどすんなよ。